今日はメンチカツを作っていこうと思うんですが、俺よりはるかにうまいメンチカツを作る男がいたので連れてきました。お入りください。タカ D です。フリースタイルダンジョン抜けて参上。メンチカツを愛し、メンチカツに愛された男、メンチカツラッパー五十嵐倉庫 AKA タカ D です。うわ。タカ D は俺の行きつけの居酒屋の大将なんですが、ラッパーだったの？メンチカツラッパーです。メンチカツラッパーとは？とんかつ DJ あげ太郎って漫画に影響されて、メンチカツラッパーを名乗りました。じゃあラッパーではないんですね。岡ラッパーです。ちなみに五十嵐倉庫はどんな居酒屋ですか？中目黒と池尻大橋の中間ぐらいの目黒川沿いにあるメンチカツが名物の居酒屋です。メンチカツの M です。特に五十嵐倉庫といえば名物メンチカツですが、はい。外ガリッガリで中トロットロのそのスパイスが効いてソースなしでもめちゃくちゃうまいというメンチカツ、あれ作ってもらえるんですか今日？お店のレシピは門外不通なんですが、家庭用にアレンジして作りやすいようにやりたいと思います。じゃあ早速作ってもらいましょうか。はいっす。じゃあ材料紹介お願いします。はい。合いびき肉とトントロ。トントロはなんか代用できたりするんですか？トントロは肩ロースとか、ちょっと厚めの肩ロースとか細かく刻んだりしてもいいですね。一応食感とジューシーさを出すために使います。玉ねぎは炒めたのとフレッシュなやつ使います。食パンつなぎとソースをかけないメンチカツなんでソース混ぜちゃいます先に。とケチャップ、コンソメ、あとナツメグですね。で食べる時にライムを絞って食べたいと思います。ラッパーだけに？イエス。じゃあまず何か？玉ねぎみじん切りしましょう。1個。お、めっちゃ切れる。めっちゃ切れるでしょ。危ないよサングラスしてたら。俺の包丁より切れる。バキバキ研いでるから。すげえ。気をつけて。うわ、すげえ。すごいでしょ。怖っ。しかもこれ片刃だ。片刃やばい切れるから。もう最初これ使った時バチバチ手切ったもんね。さすがプロだからグラサンつけても余裕ですね。後で取るかもしれないですね。取った方がいいよ。めっちゃ切れるこれ。お店みたい。これ炒めます。結構使うんですね、たっぷりね。もうこれ玉ねぎはね縮むんで炒めたら。玉ねぎは2個使うんですか？そうですね。ちょっと多めの方が美味しいかな。こっちは炒めて、こっちは炒めて、こっちは生のまま入れます。食感が楽しいですね。そうですね。例えば炒めたらこう味も変わりますもんね。そうですね。甘みが出ますもん。はい。バターで炒めてもらって。倍が炒めます。お願いします。バター 5g ぐらいですか？そうですね。これどんくらい炒めるもんなんですか？飴色ですね。やっぱこだわりの。中火ぐらい。そうですね。もうじっくりがいいですけどね。炒めるのもあんま混ぜない方が炒まりが早いんで、広げておいといてちょっとしたら混ぜるってやるとちゃんと炒まります。もう普通に喋ってて大丈夫ですかこれ？全然いいっすよ。ちょっと初めてのことなんで。どうっすか YouTube 出て？いやめっちゃ緊張しますね。こんな無名な人をよく出そうと思いましたね。出たいっていうか出たいめちゃめちゃ結構すぐ言ってくる。ここまで言ってくれる人初めてだわ。変に有名人じゃない方がなんか僕も緊張しない。じゃあトントロ 100g ちょっと回していきます。ジューシーさと歯ごたえが出るんで。なるほどね。確かになんかこう普通のメンチカツの食感じゃないですもんねあれ。色が分かる。サングラスしてるから色が分かる。外すわサングラス。いいっすね。俺も分かんないね。フードプロセッサーなかったら包丁で細かく刻んでください。いいっすね。もういい？はい。ちょっと冷めるまで。玉ねぎはこんな感じになりました。じゃあここに入れていきましょう。ひき肉ですわ。ひき肉200にトントロ100。はい。玉ねぎちょっと多いか。いきましょうこれで。これが家庭の感じなんでね。食パンちょっと浸しときます。これはこの中入れてつなぎとパン粉でもいいんですか？パン粉でもいいです。で豆乳じゃなくてもいいです。こだわりあるんですか？うちは牛乳が店にないんで。なるほど。豆乳使ってるんだけど、ふにゃふにゃになったらこっち混ぜちゃいます。でこっち冷めたらこれ混ぜちゃいます。これまず卵半個分ぐらいかな。半個分ぐらい。でこれはバッター液で使いましょう。ふにゃふにゃになった食パン入れます。これパン粉とパンだと違いあります？食パンの方が多分美味しいんじゃないかな。パン粉より食パン美味しいですからね。でここで味付けとソースかけないからここでしっかり味付けしていく感じ。そうです。コンソメちょっと5ぐらい
小さじ1ぐらいね。はい。ソース15ぐらいいきますか。はい。大さじ1。ケチャップも15。15。同量ですね。ナツメグ。ナツメグは大骨キッチン見たことあります？あんまテレビ見ないからね。大骨キッチン、思うてる倍ってよく言うじゃないですか、大悟が。ナツメグあんま入れすぎるとやばい。ナツメグは、そんな入れていいのっていうぐらい入れた方が美味しいです。マジか。8ぐらいで様子見ましょうか。結構いきましたね。もう引くほど入れるのがうまい。そう、お店ではもうちょっといろんなスパイスがあまり家庭で使わないようなスパイスも入ってるんで、でもソースの中にいろんなもの入ってるんで、そうだよね。混ぜるのも、思うてる3倍混ぜた方がいいです。おお、ねっちょねちょにそうですそうです。粘りが出るまで。そうです。粘りが出てきましたね。一回味見しますか、ここで。焼く？いや、レンジで。あ、レンジで。レンジで30秒ぐらい。こうやって味見するんだ。いや、本当にそうよ。実際は火入れて提供するものなんで、ちゃんと火入れて味見した方が。おお。なるほど。あちちち。ですか。めっちゃ効いてる。こんなでも言うほど効いてないでしょ。あんな入れたのって言うほど。いや相当感じる。あ、そのいや相当感じる。店だともっとスパイシーです。確かにでも店の味に近づいたわ。もうちょっと入れましょう。あとも好みですね。味が薄かったらちょっとケチャップとそうですね。あれ足して。塩とかだとしょっぱすぎちゃったりってしちゃうんで。ああ、ちょっと入れすぎるともうそうですね。替えが利かない。そうですそうです。こんな美味しいものがあるんで、ソースとかケチャップ。確かにね。いろんな香辛料とかそう野菜とかね含まれてるから。ソースかけないんで強めの味付けでも大丈夫です。よし。これで形作っていきましょう。ちょっと今水で。まあ油とかでも。さすが。僕の YouTube でこの作業をしてる、ただこの作業だけしてる動画が7分ぐらいあるんで。もうちょっとちゃんと YouTube やった方がいい。ハンバーグとかへこますんですけど、へこまさないで大丈夫ですね。膨らみすぎちゃって火に入った時になんですよね。へこました方が多分で、へこまさない方が上手に仕上がる。ハンバーグとかだと多分へこました方がいいです。違うんだやっぱ。メンチカツだと衣が弾けちゃうんで。なるほど。綺麗だな。ここの、ここで形作ると綺麗。これのコツあります？これのコツは力を手首を柔らかく、この肉に任せる、身を任せる。肉の重みを感じながらリズムを。とりあえず4個ぐらいしときますか。これ家庭で多いなと思ったら、じゃあこれ次の日ミートソースにして食べようとかで。なるほどね。全然いいですね。ハンバーグにしてもいいですし、なんかバジル混ぜてガパオにしようとかでも。もともと香辛料を効かせるものなんで。まあね、こういうのは多めに作った方がいいと思うね。そうですね。ちょうどですね。4個ね。じゃあ今日4個ぐらいで、その肉種はじゃあ冷凍して。冷凍するか、俺がまた後でメンテします。違う。俺も作ってみたいから。あと何個ぐらい作れそうっすか？あとね、4個。4個いける？3個はいけるかな。じゃあこれ7個分ってこと？そうですね。すいません、ちょっと少ない量が難しくて。飲食店あるある。バッター液作ります。で、さっきちょっとだけ使った卵でバッター液。これともう1個と小麦粉大さじ2杯ぐらいと水もで混ぜます。このまま重すぎると衣がちょっと熱くなっちゃうんで、ジューシーさがなくなるんで、あれちょっとシャーパイかなみたいなぐらいがいいかもしれないです。なるほど。このバッター液作った方が家庭では簡単というか。簡単です。多分こういうバットいっぱいそうですね。並べたりしなくていいですもんね。洗い物が減ります。違いは出るんですかね、仕上がりとかに。バッター液ない方がでもやっぱこう薄くなるんで、衣が。肉々しさを求める人は小麦粉、卵、衣みたいな、ちょっとシャーパイんじゃないのみたいなぐらいで大丈夫です。シャバ太郎で。はい。でこれパン粉、まあ何でもお好みでいいんですけど、一応今お店で使ってるパン粉持ってきたんですけど、生パン粉と普通のパン粉半々にしてますね。その方がこう食感が、普通のパン粉ローストパン粉だけだとガリガリになりすぎで、生パン粉もちょっと混ぜるとなんていうんですかね、まあ、食感も良くなる。
これしっかりくぐらせて、ちょっと緩いっすね。緩い。いや緩くていいっすね。あ、緩くていい。これはジューシーになりますね。夏場やると緩すぎちゃって大変なんですよね。時期によって違うんですね。本当はね、凍らせるといいんですけどね。凍らせると種が緩くても簡単につけられます。じゃあいつもお店では凍らしてる？凍らせてますね。おお。じゃあもうこれで仕込みは終わりですか？はい。よし。できたんで、こいつを揚げ焼きしてきます。揚げてこ揚げていきましょう。テンションもメンチも上げていきましょう。勢い乗ってきたんじゃない？う。ちょっと酔っ払ったんで。いいね。揚げ焼きということで、どんくらい？1センチ。そうですね。ちょっと浸るぐらいが一番いいですけどね。もうこの状態で入れちゃって大丈夫です。油熱くないんじゃない？いや、大丈夫です。これが家庭で失敗しない揚げ物のコツです。おお。今回ここでいろいろいじくり回すと失敗するんで。やけどの危険も少ないし、跳ねないし。そうですね。衣も剥がれにくい。でも、触っちゃダメ。触ると崩れます。加減は？まだ強くて大丈夫です。ちょっと固まってきたなと思ったらちょっと弱めましょう。そしたらもう周りちょっと固まってきてるんで、これ。はいはいはい。あ、もうここまで触んない。そうですね。なるほどね。いいっすね。ただ、もう崩れないんで、これ繰り返しましょう。おお、まあそう。ガリガリにするにはコツありますか？ガリガリあれ衣ですね、あのガリガリは完全に。最初ね、生パン粉だけでやってた時はあんなガリガリじゃなくて、その生パン粉と普通の乾燥パン粉をこの比率で結構そうですそうですね。普通のローストの方を多くするとガリガリになる。そうです。あとはバッター液かな。いや勉強になるな。低温でもじっくりやるってそうですね。まあ失敗しないし、あとまあ分厚いんで。揚げ時はどんな感じで見極めればいいですか？揚げ時は、泡がねやっぱ少なくなってくるんで、上がり終わりは。串ありますか？ありますよ。大丈夫ですね。うわ、うまそう。でやっぱラッパーなんで、ライムが決め手ですね。ライム効かしてこう。完成。はい、完成です。まあお店のやつや。いただいていいですか？いただきましょう。ライム絞って。はい。いいですね。うめえ。相変わらずうまい。ナツメグ多めいいね。このガリガリ感で中もジューシーだし、味もちょうどいいね。ソースいらない。うまい、マジでいらない。これだけでご飯いける。さすがメンチカツの達人。ライム最高。メンチもラップもライムが決め手なんで。そうだよね。やべえ、家でこれ食えるの嬉しいわ。熱いわ。何回食ってもうまいっすか？何回食ってもうまい。我ながら。うまかったっす。いや、まさかこのメンチが家で食えるとは。お店ではまたさらに美味しいメンチカツ食べれますんで。そうね。これにもうちょい改良を加えたやつでしょう。そうですね。まあ気になる人はぜひ概要欄に店の URL 載せとくんで行ってみてください。よろしくお願いします。俺もいるかもしれません。その時はそっとしておいてください。